俺が桐生桃なのは知ってるんだろ。そうなったらお前はもう俺に近づかないと思ってたし、俺も近づくつもりはなかった。なんでだよ。お前がニノの声を奪ったからだ。ニノの声は俺の中のたった一つの光だ。あいつの声がなかったらきっと俺は今息をしていない。ニノと歌った思い出があるから俺はずっと歩いてこられた。すべてに肩をつけたら、その時まだニノが歌っていたら、また一緒に歌おうってニノを迎えに行くつもりだった。お前のために曲を作ったから歌ってほしいって。それやっぱり君アリスが好きってことじゃ。そんな感情よりもっと大切だ。いずれ絶対にお前から取り戻す。あの声は俺だけのものだ。アリスの声は、声だけは僕だけのものだ。ロックホライズンで勝負だ。返り討ちにしてやる。アリスは絶対に渡さない。それだけ。またね、榊。またな、まつげ。